はい、川上のドームラジオ05でございます。先に言っておくと、今日はいつもお便りを読みません。まあ今日はなんと本当に台本がなくって、ただただそろそろやらなあかんなというのと、まあ話したいことみたいなものはあるので、それをただただ喋るだけの回かなと思っております。今日は最近、多分過去2回朝に撮ってるんですけど、今日は普通に深夜です。とお酒も飲みながらやっていきます。っていうか、お酒飲んでたら普通に寝れなくなったのでラジオ撮ってるっていう感じでございます。はい、まあ僕のねチャンネルを登録してくださってる方とか、まあ僕のツイッターをフォローしてくださってる方はお気づきかと思うんですけれども、2月の前半僕はなんか全然 YouTube の配信をしてなくって、いや配信をしてないっていうのは違うんですけど、なんか動画とか上げてなくって、なんか更新頻度が落ちてたっていう感じですね。配信は言うて週1回2回はやってたんで、まあそれでもちょっと前よりは減ったかなって感じではありますけど、でね、前回のラジオでもまあ配信頻度は減ると思いますっていう話はしてたかと思うんですけど、あの時は多分ヒゲの脱毛をしてて、なんだヒゲの脱毛をした後はヒゲ剃れないから、泥棒ヒゲみたいになっちゃって汚ねえから配信しづらいんだよなって話をしてたと思うんですけど、まあそれは別に理由ではなくって、本当のまあなんでやってなかったのかっていうと、じゃあね、この間お前は会社員でもないのに2月の前半何をしてたんだという話でございますが、なんとクイズをしておりました。ちょっと何言ってるか本当に分かんないと思うんですけど、クイズの勉強をしてたんですよ。はい、そうですね。まあ一応名前は伏せておくというか、なんかそこの大会に迷惑かけるの嫌なんで、皆さんも気づいても名前を書かないようにはしてほしいんですけど、2月の中旬にとあるクイズ大会がございまして、まあ、ここでいうクイズ大会っていうのはクイズ番組とかテレビとか、なんだそういう何アベマとかそういったネットの番組とかでもなく、本当にまあなんていうんですか、草クイズ、プロ野球における草野球みたいな感じの、まあクイズが趣味だよって人たちが開いてる大会ですね。クイズが趣味だよって人たちが参加するし、その人たちが主催してる大会なんですけど、そういったものがございまして、まあそれに向けて勉強をしてましたっていう感じです。まあそんな人はいないです。クイズの勉強をしたいから、まあこの僕においてこの YouTube での活動っていうのはまあお仕事ではあるので、で他のねお仕事も一応やってますが、それも2月の上旬にはまあそのスケジュールっていう関係もありますけど、2月の上旬にはほとんど入れてなくって、つまり僕はお仕事をせずにクイズの勉強をしていたということになるんですが、まあ、そんな社会人はおりません、普通は。はい、まあどうしてって思うと思うんですよ。まあ僕もそんなこと今までやったことないし、うん、ただちょっとまあ頑張りたいなっていう思ったんですよね。はい、まあその大会を開いてる主催者という人がやっぱりいますけれども、その人たちは、まあ、ざっくり僕の
後輩で、大学時代の。で、まあ、今もね、よく一緒にクイズさせてもらってる人たちで、まあ、その人たちが大会を開くというので、まあ、まあ言ってしまえば、一言で言うならば、彼らにかっこいいところを見せたかったんですよね。うん。で、まあ、何を持って、かっこいいところを見せるというのかっていうところですけど、まあ、まず前提があって、僕ってクイズ強くないんですよね。うん。本当に強くなくって。まあ、なんだろうな。まあ、ミーハイとか見ててもらっても、ミーハイの配信とか見てもらってもわかると思うんですけど、まあ、結構知識に穴あるし、早押しが、まあ早押しがっていうか、ミーハイに関しては、まあ微妙なところなんですけど、そんなに早押しがめちゃくちゃ早いかと言われるとそうでもないし、僕ってクイズ弱いんですよ。うん。まあ弱いっていうとちょっと語弊があるけど、強くはないっていう感じです。中学1年生の時からクイズをやってて、12歳ですか、中学1年生の時から、灘中学校のクイズ同好会というところに入って、で、まあ、クイズの歴、クイズ歴って、今どうなってんのか知らないですけど、当時っていうと、まあ、大会に、ね、出たタイミングでクイズ歴が始まるみたいな風潮があるんですけど、中学1年生の夏休みにあった、まあ、中高生向けの大会に出て、そこからまあ、始まったクイズ歴なんですが、僕はだから今年で15年目になります。27歳なんで、人生の半分以上をクイズプレイヤーとして過ごしているということになるんですけれども、僕は今までクイズで一回も成功体験をしていないと言っても過言ではない。まあ、そのちっちゃい成功体験はまあまああるというか、いやでもほとんどないな。うん。成功と言っていいものはあんまりないかも。っていう感じです。それなのに、まあ、それなのに、うん、でもクイズ番組とかにね、出させてもらうことがあって。まあなんでかっていうと、結局のところ最初は、東大のクイズ研の会長になったっていうのがあって、まあ当時東大のクイズ研がたくさんテレビに出てたかというと、まあ出てたか。そうですね、大学の2年生の時に、2年生だっけ？Q 様に出たことがあるんですけど、あの時の肩書きが東大クイズ研会長っていうので、でもあれって多分、どうなんだろうな、なんか東大生をたくさん連れてくるみたいな感じの回だった気がするんですけど、だから周りに伊沢さんとか水上鶴崎とかがいた気がしますが、まあその中に、まあ、クイズ研のその都市の会長だからっていう理由で、呼ばれて、まあまあまあそれなりに活躍した記憶はありますけど、とかね、まあその後もね、クイズノックになってからはまあまあまあ、皆さん知ってる方は知ってるし、まあ知らない方のために説明すると、僕 Q 様4回出たことあるんですけど、合計で。そんな大学生おらんよな。うん。芸能事務所にも入ってないのにっていう感じでしたけれども。で、まあ Q 様はなんか、奇跡的にね、なんか、集大を晒したことはない気がするな。うん。結構いいとこ取りを、いつもしていた気がします。はい。僕、Q 様めちゃくちゃ苦手意識あるんですけどね、本当は。ああいう常識プラスアルファぐらいの難易度って一番苦手だから。まあ、奇跡的にね、って感じです。はい。まあまあまあ、みたいな感じで。で、まあ、クイズノックのね、中でもね、まあ、クイズをやる機会も、動画の中でもクイズをやる機会が、まあまあまあありまして、その中でね、まあたまにはね、勝ったりとかもありましたよ。
ていうのを見てる皆さんからすると、川上がさっき自分で僕はクイズが弱い強くないって言ったのは違和感があると思うんですけど、今も多分もしかしたらプレミア公開のチャット欄ではそんなことないって言ってる人がねいっぱいいるような気もするんですけれども、うん、なんだろうな、クイズプレイヤーの皆さん、特に数年前のクイズプレイヤーの皆さんは僕のことをクイズが強い人だと思っている人はほとんどいないかなという気がしますね。なんでかっていうと、クイズ大会ってまあ多いものだと100人ぐらい、もうちょっとかな、この本当に大規模なものって3月に開かれる大学生以下の大会っていう APC っていうのがあるんですけど、それとかだと一番多い時だと800人ぐらい参加してるんですけど、まあそういう大規模な、本当に大規模なものを除くと、まあクイズ大会で100人ぐらいかな参加することがあって、でそのうち大会にもよるんですけど、1ラウンドでペーパークイズっていうのが開かれて、100人のうちだいたい50人ぐらいに絞られるんですよね、その2ラウンド以降に進める人が、うん、で2ラウンド以降で早押しをやる。つまりこの1ラウンドの早、ペーパークイズで一定以上の成績を残さないと、そもそも大会に行っても早押しをさせてもらえないっていう大会が多いんですよ。でまあ早押しクイズってまあ花形というか、まあっていうか1ラウンドのペーパークイズ抜けないと2ラウンドの壇上に進めないので、大体ね、はい、クイズ大会ってなんかその辺の体育館とか、なんだホールとかでやるんですけど、まあ観客席でペーパークイズを解いて、でそのうちある程度の人数がその後の早押しで、壇上に上がってクイズをするっていう感じの構図なんですけど、僕は1ラウンドのペーパークイズをほとんどの場合突破できないんですよ。うん。ということがあり、なんだろうな、僕がクイズをやっているところ、僕が早押しクイズをやっているところを見たことがある人がほとんどそもそもいない、少ないっていうことがあって、という意味で僕は、僕がクイズ強い人だと思ってる人は数年前のクイズプレイヤーの中には、つまり僕をクイズノック以外で知ってる人の中にはあんまりいなくって、うん、だって川上が壇上でクイズしてるとこなんてほとんどないんだから。でまあそのペーパークイズを抜けられてないっていうことを、まあ僕は弱いって評してるんですけど、僕の中ではね、他の人のことをそうは言わないですよ。でも僕は大会参加して、で別に記念受験じゃないんですよ、うん、別になんか早押しやりたくねえよって思ってたら早押しの参加権がなくってもいいんですけど、僕は壇上で早押しをしたくってクイズ大会に出てるから、だけど自分の実力不足で1ラウンドのペーパークイズを突破できないくて、壇上でクイズさせてもらえないから、まあクイズを弱いと評しています、自分で自分のことを。僕がクイズ弱いっていうのはそういう意味です。まあといったことがありまして、でですよ、でも皆さんはっていうのはちょっと乱暴な括りですけど、クイズノックを見てた人たちは僕のことクイズ強いって思ってるじゃないですか。だってそういう風に演じてきたんだから演じてきたんだからっていうのは悪い言い方なんですが、まあでも
まあなんならクイズノックの中でもクイズ王寄りの位置にいたじゃないですか、立場的には。もちろん伊沢さんがね、伊沢さんはまあなんて言うんですか、職業クイズ王みたいなところがあるからまああれですけど、伊沢さんといるときはクイズ王で僕は名乗らないですけど、まあ立ち位置的にはまあクイズできるよねみたいな感じの立ち位置にいたと思うんで、だからクイズノックを見てる人たちは僕をクイズできる人だと、できる人っていうクイズできるのはクイズできるんですけど、クイズが強い人だと思ってるんですけど、まあそういう意味で、そういう意味でっていうのはクイズ界で、クイズ界隈で、クイズ大会では僕はクイズはそんなに強くないよ、むしろまあ強いか弱いかも分かんないぐらいの、位置だったよっていう前提がございます。はい、で、で、ここ数年の、じゃあここ数年のじゃないわ、数年前のって前置きしてるのは、クイズプレイヤーの中でも、ここ2、3年に出てクイズ始めた人たち、まあ、ここ2、3年で大学の V 研に入った、クイズ研究会に入ったとか、まあ大学じゃなくてもね、中高だったり社会人だったりで、まあクイズ始める人も増えましたよ。ここ2、3年でね、クイズ始めた人たちは、クイズプレイヤーであっても、僕のことをクイズ強い人だと思っている人がいるような気がしていて、なんでかっていうと、僕はここ2、3年、ここ2、3年、まあでもここ2、3年だな、クイズ大会にほとんど行ってなくて、まあ、その、2020年にねコロナが流行って、そっからしばらくはクイズ大会もねなかなかろくに開かれませんでしたよ。うん、いやまあここ1年ぐらいはね、まあまあまあクイズ大会もまあオフラインで実際に 面と向かって顔と顔を突き合わせてやることがまあまあまあ増えてきて、でも僕はそのどこにもほとんどいなかったんじゃないかなと思います。実際僕は2022年度ですか、2022年4月から始まる年度で初めてこの先週ぐらいにあった大会に出た、あ、1回目なんですよねこの年度で、うん、みたいな感じですね。なんでっていう話なんですよね。まあクイズプレイヤーって僕は名乗っているわけで、何かしらのバイオグラフィーとか自己紹介では、まあで自分はクイズプレイヤーだと思ってるし、でまあクイズプレイヤーって何よって話ではあるんですが、まあクイズをやってる人ではあるんですが、まあなんていうんですかね、クイズ大会に出てもないのに、いやこんな別にそう思ってるわけじゃないですよ、思ってるわけじゃないですけど、クイズ大会に出てもないのにクイズプレイヤーって何よみたいなところは僕は自分の中でちょっと薄々感じていて、うん、うん、でなんだろうな、だから川上はもうクイズやってないんじゃないかって思ってる人もまあいたとは思うんですよね。あの僕のことを知っては、あのなんだろう、クイズプレイヤーの僕のことを知ってはいるけど、そんなに親しくない人ぐらいの距離感だと、僕、川上はもうクイズをやめてしまったんじゃないかって思ってる人もいたかもしれない。んですが、まあ僕は、仲間内で、細々とクイズ自体はやっていまして、うん。まあ、クイズをやってるってなんだよって感じですけど、まあ、クイズをやってたんですよ。で、だから別に僕はクイズはやめたわけじゃなくって、ただただクイズ大会に出ていなかった。僕、自分がね、出る権利がある大会もたくさんあったんですが、なんでかっていうのは、言語化するのが難しいというか、ちゃんとしたことがないので、もしかしたら今からぐちゃぐちゃなことを言うかもしれないんですが、
一言で言うならば怖かったんですよね。まあその今までつらつらとは言ってないな、今までずらずらと、並べてきたご宅から感じ取ることもできるかと思うんですけれども、川上は、1川上はクイズが強くない、2川上はクイズが強いと思われている、3、1と2より川上の実力と川上を見る視点、目線はずれている、といった現状がございまして、そうクイズ強くないのに強いと思われてるんですよ。でそういう人がクイズ大会に出て強くないところを見せた時ってどうなっちゃうんでしょうね、といったこと。うん、なんだろうな、まあそこの乖離はね、やっぱりちょっと怖いですよね。まああとはここ2、3年でやっぱりクイズ始めた、新しく始めた人もたくさんいて、クイズ大会に知らない人がいっぱいいるなっていうことをなんとなく感じていて、自分が参加してない大会、あるいは過去に参加した大会にもちょっとずつ増えていたなと思ってて、まあ当たり前ですよ、クイズ新しく始める人がいて、新しくクイズ大会に来る人がいたら、それはまあ大体知らない人ですわ。まあ大学にねいた頃とかだったら、まあ大学の後輩とか新入生とかだったりするんで、まあまあまあ知らないっていうのはちょっと違うかなっていう関係性だったりしますけど、まあ今となってはね、完全に知らない人ですわ。知らない人がクイズ大会に増えてるなと思ってて、それはまあそうですよ。で別に知らない人がいるのはそりゃそうですよ。まあ実際のところ過去僕が高校生とか、まあ7大学生ぐらいもかなの時は、まあその本当に知らない人ってあんまりいなかったんですよね、クイズ大会に。いや知らないけど知り合いの知り合いだなとか、多分この人の知り合いだなとか、あのどこどこ大学だから誰々の後輩ねとか、そういったぐらいの距離感、ああこのサークルにいるのねとかぐらいの距離感の人が多かったんですけど、本当に知らない人がいてちょっとまあビビってる。やっぱり知らない人って怖いじゃないですか。でまあなんでそんなに知らない人に怯えてるかというと、この人は僕のこと知ってるかもなっていう、まあ半分自意識過剰なんですけど、でも多分半分ぐらい事実なんじゃないかなって思ってはいます。一回とか言うとよくないな、何回か、いやまあ一回って言っちゃったけど、まあ、まあでも実際何回かかな、何回かだな、近いことは何回かあったから、何が言いたいかというと、あの知らない人に声かけられたことはあるんで、僕クイズ大会中に、うん、とかね、といったことがあり、でまあそれ自体はまあそんなに好ましいと僕は思わないですが、まあまあまあいいですよ。でもなんだろうな、そういう人たちって僕のことクイズ強いと思ってるじゃないですか。なのにクイズ大会で僕がクイズ強くないところ、クイズ弱いところ、まあ場合によっては集大を晒した場合ってどうなっちゃうんだろうっていうことがあり、まあどうにもならないんだと思うんですけど、ただただ今までまあ中学高校大学ぐらいまでかな、僕は別にクイズ強くなくって、それをまあ受け入れてたところはあるんですけど、なんだろうな、
なんかすんごい重く受け止めちゃって、自分はクイズが強くないのにクイズが強いと思われていて、ちょっと何回言うんだって話なんですけど、でしかもクイズを売りにしてやってる、生活してる、みたいなところの負い目もあり、実際僕クイズノックで YouTube やってた頃の、まあ、初期で伊沢さんと一対一で対決することとかがまあまああって、あの結構実力差があるんですよね。だけど動画の趣旨的に伊沢さんが僕をボコボコにするだけの動画って面白くないんですよ。ということもあり、まあその動画の趣旨に限らず、川上という人間はクイズノックというコンテンツにおいて、まあ演者をやっているということを考えると、川上がクイズを弱いといろいろとまずいということがあり、クイズノックの動画に出てる期間はまあまあクイズの勉強をしていたという事実はありますね。その視聴者との、いやまあ違うな、視聴者からの価値判断と事実の間に乖離をなくすためにって言おうと思ったけど、そうじゃないな。あの、普通にどっちかというと、コンテンツを成立させるために。やっぱりね、クイズやるんだったら、動画で企画でね、クイズを使った企画をやるんだったら、ある程度クイズ強くないと面白くないんですよね。もう言っちゃうと。まあその企画者ともとかもね、ある程度この人たちは、今出てる演者たちはクイズができると思ってやってるから、それを下回るプレイングをすると動画はどんどん面白くなってなくなっていくというのは僕はそう思います。少なくとも川上はクイズができた方がいいだろうなと思うし、まあみたいなこともあり、まあね、とある方から、ちょっとこれは名前は伏せますけど、まあクイズノックの、まあ、ライターをやっていた方で、僕のリアルの先輩、いやリアルの先輩っておかしいな、僕の大学の先輩とかは、川上くんがクイズノックで、あ、僕がクイズノック辞めるときのタイミングですね。川上くんがクイズノックの動画のためにクイズ頑張ってるんだなっていうのを思った。なんかすごいぐちゃぐちゃになっちゃったけど、みたいな話をされて、ああ、この人バレてんだなっていうか、よく分かってんなと思ったことはありますけど、だからそれが偉かったねって話なんですけど、まあみたいなことはありまして、まあ脱線しましたけど、まあそれの延長みたいなところはありますよね。まあ僕が今、まあなんていうんですか、 YouTubeでクイズ的なコンテンツをやることってあんまりないんですけど、それでも僕は多分、まあ例えばクイズ王的な振る舞いは身につけていた方がいいなとは思っていて、そうじゃないと僕の価値ってどんどん下がっていくと思うんで、そうですね、まあっていうのが半分くらい、ちょっとぐちゃぐちゃになってきたな。という流れがありますと。で、そろそろ、まあ、なんていうんですか、
実際のところ何やってたのって話にすると、うん、まあその2月の中旬にクイズ大会やるよっていうのは10月ぐらい、まあ9月ぐらいかなに、9月の中旬かには分かってて、まあ5ヶ月前ですか。でちょうどその時期って僕が前に働いてた会社を、まあ、辞めることは確定してて、でまあ辞めるための準備をしてた時期だったんですよ、うん、でまあなんだろう、このまんま俺会社も辞めちゃうし暇になるだろうなっていうのと、ちょっとまあこうなんかそう今まで30分間グダグダと話してきた内容から、なんだろう、そろそろクイズを頑張らないといけないなっていう意識もあって、なんでかっていうと、まあそのさっきまで言ってたように表に出るのであれば、川上というコンテンツを考えた時にクイズが良い方がいいっていうのもあり、もう一つはなんだろう、ここで頑張らなかったら川上は一生クイズ弱くてもいっかって思っちゃうだろうなって思ったんですよね。もうここでクイズを頑張るっていう姿勢を見せないと、うん、このままフェードアウトしてっちゃうんだろうな。もうここ数年クイズ大会に向けて頑張るみたいなことしてないしって思ったということがあって、まあ一念発起ですわな。基本的には僕は本当に人生において努力っていうのはしたことがなくって、うん、したことがないっていうかできないタイプ、自分の中ではまあまあしてる方だなって思うんですけど、まあ全力ではないし、うん、本当に大学受験もなんとなくで受かったし、まあたまに言うんですけど、僕は今までの人生で一番頑張ってたのは中学受験の小学校6年生の時、それでも僕はあの周りの小学校6年生の灘中受験生よりはまあ頑張ってなかったというか、例えば塾に行く日数は他の人の半分だったとかみたいなねこともございますわ、っていう感じで人生においてあんまり努力ができないというか、うん、してこなかった僕からすると、何かを頑張る、しかもまあ今まで好きだけどね、好きだけどでも15年間やってきて努力をまあしなかったわけではないんですが、何かの大会に向けて頑張るってことはほとんどなくって、まあそれこそ僕はあのさっきちらっと言いましたが、学生の大学生以下が、やる一番大きい規模が大きい大会の ABC っていうののまあラストイヤーっていうのは大学4年生の年の ABC、 大学4年生3月の ABC に向けて、ちょっと頑張ってた時期はあるというか、なんならあのウィズノックをで働いてた時期だったのでアルバイトですけど、あちょっと1ヶ月2ヶ月休ませてくれっつって、まあ、休ませてもらって、まあちょっと対策をしてたっていうことはあるんですけど、まあまあその時もまあまあ頑張ったんですけど、結果としてはまあ実らずというか、ペーパークイズでね、1ラウンドのペーパークイズで ABC っていう大会はまあその年は800人かな、その年だったかな、まあぐらい参加して、まあ48人しか2ラウンドに進めないよっていうペーパーがあって、まあそうね、結構ね倍率がものすごいことになってはいるんですけど、まあまあまあなんていうんですか、結構ね中高生とかもたくさん来ますから、まあいろんな人が来るという意味で多いっていう感じなんですけど、48位までは、1ラウンドを通過して2ラウンドに行けるよ、早押し、壇上で早押しクイズができるよっていう
うルールで僕は、ラストイヤー大学4年生最後のチャンスで53位だったっていうことがございまして、まあその時に思ったことは、まあこれでこの努力量でペーパークイズに抜けたらダメかもなって思ったんですよね。うん、もちろん悔しかったんですけど、うん、そう思ったんですよ。53位っていう結果を突きつけられた時に、惜しいってみんな言ってくれたんですけどね、頑張ったねって、うん、言ってくれたんですが、まあ本当に心から俺はあの時ペーパー抜けなくてよかったって今でも思ってるし、あそこでペーパー抜けてたら、まあその後僕はクイズをそんなにちゃんとやってないかもな、続けてなかったかもなとは思っていて、あの時頑張らなかったから、頑張らなくて結果もついてこなかったっていう経験があるから、うん、あそこでペーパー抜けてたらちょっと舐めちゃったかもしんないとは思ってます。まあこれはちょっと別の話ですけど、まあということもあり、でその後もまあまあまあ別にそのなんかクイズ大会で目立った活躍をすることもなく、なんなら早押しクイズをさせてもらえることも少なく、といった感じの生活を続けて、まあだらだらと15年が経ちましたと、った感じでございまして、結構無謀な挑戦だったんですよ。うん、というのも、なんだろうな、その大会は、社会人というか、まあ、要するに、大学生よりも上の人たちが参加する、大学生よりも上ってどっち合ってるかな、大学を卒業した人たちが参加する大会なんですけど、で、その中で、58位までに入らないと、一ラウンドを抜けられないよっていう場合で、僕はなんとなくのざっくりとした感覚として9月その大会が発表された時点とかのではざっくりとした感覚だと200位とかかな。うん、いやまあその大会200人も参加してないから200位なわけないんですが、でもなんかその参加するかもしれない人のことを考えると200位とかかな、うん、って思ってます。まあ150位ぐらいかな、ちょっとわかんないですけどっていう感触でした。まあそれぐらいちょっとあのまあその何ていうんですか、2月にあった大会で第2回で、この9月に第1回があったんですけど、まあ第1回のペーパーテストを解いたんですよ。そしたらあの何ていうんですか、58位までの1ラウンドを抜けられるボーダーから9点ぐらい低くって、で80問のペーパーなんですよ。80問のペーパークイズで9点足りないって結構悲惨で、あの5ヶ月ではどうにかならないんじゃないかっていうのは本音でしたが、まあやろう、ごたごた言わずにね、うるせえやろうというところがあって、何をやったか一言で言うと、本当に問題を解きまくったんですよ。まあこの問題ってどこから来るのって話なんですけど、まあクイズ大会とか、まあそうに限らずクイズのね企画みたいなものを有志でね、のクイズの集まり、うん、サークルとかの中でね、基本的にはクイズってギブアンドテイクというか、誰かが出題しないと、答えられないので、まあ、例えばクイズサークルだと、持ち回りで企画を開いて、で、まあ、クイズ、なんだ、企画者と回答者がどんどん入れ替わっていくみたいな感じなんですけど、まあそういったものの、まあ、記録集だとか問題集だとかが、まあ、あの売られていて、それを、まあ、購入して、読むみたいなことがね、基本的にはクイズの問題の出どころなんですけど、うん、
まあそういった巷で売られている、まあこの売られてるってね、別に出版されてるってわけじゃなくて、本当に何だろう、同人誌みたいなもんですわ、みたいなものを買って、どうしたかというと、全部ペーパークイズとして解いたんですよ。基本的には早押しクイズの、として使用されている問題で、使用用途も大体、まあ例えばその、なんだ、A というサークルで開かれた企画の6週が出たら、問題集が出たら、B というサークルで、購入して、それを B のサークルの人が代読というか、代わりに問題を読んで、早押しをするっていうのが、まあ、自然な流れなんですけど、まあ、そう、だから、基本的にはみんなは早押しクイズという形で聞くんですけど、そういう問題って。じゃなくって、僕は全部ペーパークイズとして解きました。なんでかっていうと、僕はペーパークイズを抜けないといけないから。うん。あ、そうだ、ちょっと言ってなかったな。目標を立てたんですよ。その大会で、2月の中旬にある大会、あった大会、ある大会で、は3ラウンドに行くっていう目標を立てたんですよ。うん。3ラウンドっていうのは、つまり、1ラウンドのペーパークイズを通過して、2ラウンドで早押しをさせてもらい、その中で2ラウンドの、まあ、半分ぐらいの人が通過できる。ですけど、まあ3ラウンドに進む。まあ、要するにどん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 ラウンドが進むごとに、人が、なんか参加人数が絞られてってっていうのが、まあ大会の基本的な形なんですけど、3ラウンドに進むっていう目標を立てたんですよ。で、この目標において、まあ、2つあると、やらなきゃいけないことは。つまり、1ラウンドを抜けるってことと、2ラウンドを抜けるっていうことなんですけど、当然1ラウンドを抜けないと2ラウンドを抜けるとか関係ないんで、ほぼほぼ重きは1ラウンドを抜けるというところに置いていました。で、1ラウンドを抜けるっていうことは、つまりペーパークイズである点数以上を取らなきゃいけない。まあというか、58位以内に入らないといけないっていうことが、まああり。ってなると、ペーパークイズの対策、押しなきゃいけないんですよね。だから早押しをしてても意味がないと思って。っていうか僕は別に15年間早押しはずっとやってるから。うん。そう。早押しクイズは、なんだろう。ペーパークイズに比べると多分得意で。うん。結構ボタンをつけることは、まあまあ、できるというか。うん。っていうタイプ。だと思ったので、ペーパークイズの対策をとにかくしようと。となると、ペーパークイズとして解くっていうのが最適かなと思ったんですね。まあ、なんで僕がペーパークイズを抜けられないのかっていうと、もちろんインプット力が、インプット力っていうか、インプットが足りてないのは、まあもちろんあると思うんですけど、でも、僕って別に15年間クイズやってるんで、で、早押しをね、する機会もまあまああるから、インプットが極端に少ないわけではないと思って、じゃあ何かというと、アウトプットの能力が低いんだと。まあこれはもうクイズに限らず、結構普段からそうで、なんだろうな、知ってるものをすぐに出せないっていうことが結構あるというか、もうこれはもう努力だ、経験だと思って、とにかくペーパークイズの形で解くっていう対策をしました。知らないものが出てこないのは当たり前だけど、知ってるものは 100% 出せるようにしようと思って、まあ僕は多分、どうだろうな、毎日はできなかったけど、何日かに1回は、何百問かペーパークイズの形で解いてて、多分5ヶ月間で3万問かな、うん、解きました。
まあ3万問ってちょっと見当つかないと思うんですけど、うん、3万問って何時間ぐらいかかるんだろうな。何時間ぐらいかかるんだろう。100問ペーパーを解くのに多分25分ぐらいかかるから、まあ30分だとして、何時間かかるんですか。200問で1時間かかったら3万問だとっていう感じです。まあなんかもうちょっと頑張れたとは思うけど、まあこんなもんですわ。はい。で、まあ、なんていうんですか。基本的には、どういうこともそうだと思うんですけど、やりっぱなしは良くなくって、この3万問解いたうち、まあ、いくらか間違えるわけですわ。まあ、具体的に言うと多分僕は、3割ぐらいかな、は答えられなかった。難しくて答えられなかったっていうのも、知らなくて答えられなかったっていうのもあるけど、知ってるけど思い出せなかった、そのペーパークイズとして解こうとした時に。そう、知ってるのに出せないっていうのは一番良くないから、うん、それもなくさなきゃいけないっていうのがあって、まあ要するにそれで、まあ多分ざっくり1万問間違えて、この1万問を全部なんだろう、暗記アプリに突っ込んで、まあほぼほぼ毎日回しましたね、アプリを。うん、初期10月ぐらいに始めて、10月に始めて、まあ10月11月12月ぐらいまでは多分毎日1時間ぐらいはやってて、でまあ直前期1月くらいからは多分2時間ぐらいはやってたかな。うん、ちょっとできない日はありましたけど、とか、あの僕の生活リズムが終わってたせいで、あのまあ普通にその24時間周期でね、その暗記アプリのね、日にちってもちろん更新されていくわけなんですけど、自分の中では毎日やってたはずなのに24時間以上空いてたせいで、この日やってないっていうカウントがあったりして、むちゃくちゃだったなって思うんですけど、まあそういうことがあり、直前期、まあ直前期って言っても、まあ、はまあ2時間以上はやってたかな。うん。っていう感じでした。まあ、頑張ったんじゃないですか。はい。で、まあ、その早押しに関しては、なんだろうな、仲間内で早押しをする機会があったら、積極的に参加して、まあ結構クイズを優先させて、この他の予定よりもね、クイズを優先させて参加したりとかはしてました。まあ、勘を鈍らせたくないというか、自分は早押しはまあまあできると思ってるけど、まあ、触れてないとね、危ないですから、いつできなくなるか分かんないので、自分はできる、ある程度できるという自信を、つけるという意味でも、まあ、あとは、そのね、その早押しクイズでもインプットはできるので、っていう対策をしてました。まあ、その早押しに関してはね、対策って感じでもなくって、別に普段からやってたから、あれなんですが、うん。で、まあ、2月、あと2週間ぐらいしかねえっていうタイミングで、もう、今の俺って別に、なんだろう、クイズ以外しなくても誰も怒んないよなと思って、クイズをマジでクイズだけやったろと思って配信をやってなかったです。うん、その時期は本当に 4、5時間、もうちょっとかな、 5、6時間クイズに費やしてて、まあそのまあ、5、6時間ってことは、裏を返すと別に他のこともギリできるんですが、まあ、ちょっと、精神的な問題で、ちょっと、他のことをやる余裕があんまりなかった。いや、まあ遊んでたんですけどね。遊んでたんですけど、全然。麻雀したりとか、謎解きしたりとかしてたんですけど、
なんだろうな、配信のことを考えるとかが全然できなかった。うん。ですよね。で、まあ、なんなら、直前の1週間ぐらいで、なんか、プレッシャーに、まあ、自分で勝手に、重くしたプレッシャーですけど、に押し潰されたりして、まあ、その他いろいろとありまして、完全にメンタルが参ってしまい、ちょっと、クイズ、これ以上クイズやるとまずいと思って、ダラダラしてましたね。ただただダラダラしてました。ちょっと旅行行ったりとかね。まあでもなんか、前日ぐらいにはなんとか戻して、前日もまあ、時間、4時間、5時間ぐらいはクイズの勉強をして、いう感じでしたね。まあでまあ、ね、皆さん気になるところだと思うんですけど、噛みました。皆さん気になるところだと思うんですけど、結果としては、まあ、1ラウンドの通過するのは58位までですというところで、僕は57位でした。なんか、本当に?と思ってて、自分でも、まあ、なんていうか、こういう経験がなくって、というのは、めちゃくちゃ努力して、それが報われるっていう経験があんまりないというか、中学受験、大学受験、まあ、中学受験はちょっとあれだけど、大学受験とかも、あ、分かったな、ぐらいの感じだったから、あ、報われるんだっていうのがあって、うん、でまあその1ラウンドを無事通過してね、2ラウンドに進んで、2ラウンドでは、負けましたが、まあその502×っていう5問正解で勝ち抜け、2問ごとで失格っていうルールだったんですけど、まあまあまあなんかそんなに悪くないタイミングで最初2問正解して、あ、いけるかもなって思ったタイミングで3問目をうっかり誤答というか、ちょっと覚えきれてなかったものを誤答をしてしまい、201×でちょっとこれは勝ち抜けが怪しくなってきたなっていうタイミングで来た問題、ちょっと問題なん知ってる気がするけどちょっと怪しいなっていう問題が誰も押さなかったから、もう押したろうと思って、これを正解できなかったら俺は多分この後勝ち抜けられないと思って押しに行って、覚え違いでまあ割と惜しいことを押して202×で失格っていう形になりましたが、まあ、都合4問押したわけですが、4問とも、うん、なんだろう、この5ヶ月間で努力して覚えた、そして答えられるようになった、いや、まあ、後半2問は答えられなかったんですが、ものだったので、まあ、そこにあんまり悔いはなくって、まあ、ちょっとシンプルに、まあ、足りなかったね、ちょっとねっていうところはあって、まあ、だから実は目標は達成されてないんですが、3ラウンドに通過するっていう目標だったから、それでもまあまあまあ結構自分の中では満足していて、悔いないわと思いました。細かい話をすると、その後にもね、敗者復活戦がありまして、敗者復活はこの大会はね、まあ、結構ある形式なんですけど、それまでに負けちゃった人、まあ、例えば、なんだ、3ラウンドの後にある敗者復活だったら、3ラウンドまでに負けちゃった人、じゃないな、3
3ラウンドで負けた人含めてだから4ラウンドに参加できない人を、全員集めて、敗者復活戦をやるわけですが、そのやっぱり人数が多いんで早押しは全員にはさせてられないといったことがあった時に、でもペーパークイズはねもうないですから最初1ラウンドに使っちゃったからどうするかっていうと、一問一問、問題を読み上げてって答えて間違えたら脱落みたいな形式だったんですよ。その大会は2問間違えたら脱落っていう形式だったんですけど、でまあ全員スタンドアップから始まり、まあオールスター形式というか、から始まってまあ一問一問答えていき、間違えたら座る、まあ2問間違えたら座るみたいな感じを続けてて、これめちゃくちゃ苦手なんですよ僕。なぜかというと、その当然ジャンルをねばらけさせるじゃないですか。そんな全部の問題理系だったら文系の人不利じゃないですかみたいな感じで、結構ジャンルをばらけさせていって、で大体ばらけさせていくと歴史とか、まあ、特に世界史があったり、まあスポーツの問題が出たり芸能の問題が出たりだとか、まあその理系のね物理の問題が出たりとかあると思うんですけど、そのやっぱり苦手ジャンルが結構僕多くて、早押しってあの得意ジャンルだけ答えてればまあまあまあなんかそんなに悪くない結果になるんですけど、のそういう形式だと苦手ジャンルを間違えると脱落するっていうところがあって、だからめちゃくちゃ苦手でだったんですが、その世界史も出たりスポーツも出たり、このさっき挙げてる世界史スポーツとかって僕全部苦手なんですけど、芸能とかもね、その辺をあの正解して、で、あ、その何問目か忘れましたけど、例えば10問目とかに、あ、10問目とかに本当に知らない問題が来て、あ、間違えちゃったと思って、これで残り次間違えたら終わりだなっていうタイミングで、あの10この時点で立ってたのが10人とかで、じゃあこの時点で早押しをしますっつって壇上にもう一回上げてもらえたっていうこともございまして、15年やってるけど、まあ、15年やっててペーパークイズを抜けたことは通過したことはまあまあありますけど、たまにありますけど、この敗者復活のこういう脱落式の敗者復活でこの早押しさせてもらったのって初めてだなと思いながら、なんかそれも嬉しかったですね。まあ、という意味で僕はなんとなんだろう、クイズをして、まあ5ヶ月クイズをして、そしてまあ皆さんから見える形だと2月に入ってから配信頻度を減らし、つまりお仕事をせずに、クイズをした結果、なんとある程度報われるという成功体験をしまして、いや頑張りましたね僕ね。いや結構ね、あのみんなから、みんなっていうのはあの皆さんではなくっていうとなんかちょっとあれですけど、あ、なんかまあ仲間内というかから、褒められてというか、おめでとうと言われて、まあ嬉しかったですね。うん。でまあその大会やってる間とかその後の晩ご飯とかではね、まあよかったねっていう感じで、いやありがとう頑張ったよな俺っていう話をしてたんですが、家帰ってからなんか一人で晩酌お酒飲んでたらなんかめちゃくちゃ泣いちゃったっていう俺頑張ったよな、俺頑張ってそれ報われたんだなっていうのがじわじわきてめちゃくちゃ泣きました、ね、っていうところでね、ちょうど1時間ですか、まとめると赤身は仕事をサボってクイズをしていたらクイズ大会で、まあそのね2ラウンドで敗退っていう、そんな成績自体はそんなめちゃくちゃいいわけじゃないんですけど、今までの川上と比べると、いい成績を残し、
で、まあ、その、早押しをね、みんなの前ですることができて、まあ、正解もすることができて、結構みんなに言われたのが、なんか、あ、頑張ったんだなっていう早押しだったって言われて、まあ、そうだと思うわって。押した4問とも、過去の自分だったら押してないから、うん。めちゃくちゃ頑張ったんだなってのが伝わってきた推しだったっていうのが言われたりして、ああ、まあ伝わるか伝わらないかは別にいいんですけど、まあ事実だから、まあそう見えたなというか、本当にそうだなと思いました。というね感じでクイズをして泣いた話でした。まあというわけで、まああのあれですね、この2月中旬に向けてクイズめちゃくちゃ頑張りたいから、配信やってる暇ねーっていうのは終わったんで、まあなんだろう、ちょっとずつ増やしていくような気もします。まあ、この後もね、僕はクイズプレイヤーなんでクイズをやっていくんですけど、まあ自分はクイズが強くない弱いっていう意識はまあそんなに変わんないんですけど、まあ一個成功体験ができたというか、うん、クイズ頑張らせてもらう機会を得て、頑張らせてもらって、でまあちょっといい思いもさせてもらったっていうのがあるんで、まあこれからもまあ結構ね頑張ってクイズやっていこうかなと思います。まあ皆さんがねそれを目にすることはほとんどないという思いますけれども、なんかこれこんだけねいいことを言っといて最後にこういうこと言うのはあれなんですけど、クイズ大会で僕見かけてもできれば話しかけないでいただけますと僕のメンタル的にありがたいです。はい、これはねもう僕の性格なんですいません。はい、知らない人に話しかけられるとメンタル崩れちゃうんで、その後のクイズの、出来に大きく対応する可能性があるので、本当に申し訳ないんですが話しかけないでください。はい、でまあそれ目当てで、僕目当てでの見学とかもできればやめてもらえるとなんかこういう、いやなんか違うな、僕がねこんだけまあ伏せてるわけですから、そのクイズ大会もね、でも僕が今後どういったクイズ大会に出るかとかも基本的には伏せるので、いるかいないかも分かんない川上がいるかもしれないと思って、なんだろう、クイズを、めちゃくちゃ悪い言い方しますよ、クイズをやる気もないのにクイズ大会を見に来るのは、クイズに興味もないのにクイズ大会を見に来るのはやめてもらえると嬉しいなって思います。なんで俺こういうこと言わないといけないんだろうね、いつもね、こういうこと言わないとね、ちょっと性格の悪いところを見せないと気が済まないというか、ちょっといい話しすぎたんでね、最後ぐらいは探してというか、結構本気で思ってますけど、終わらせようかなと思います。こんなところです。なんかコナン号は配信ちょっとねあまりにもやらなさすぎて、なんかどんな風にやってたっけって思ってるんですけど、まあ余裕見つけてなんか動画とかも上げるようにするんで、よろしくお願いします。以上。